ですね、非常に難しい歌です、はい、なんとね、これは大正11年に作られた歌。でまあ、日本でジャズソングというのが作られたうちのもう一番初期の一つなんですけども、はい、大正11年でこのタイトルはね、よく、ま、昔の漫才でね、はい、夢二愛し君恋して、はい、そうですよね、ここからですか、愛し恋しさん、ね、夢二愛し君恋し、はい、ここから来てるんですよ。そうなんですね、初めて知りました。そうですか、まあまあ、今愛し恋しっても知らない人が多いわけでございますけど、一部の人しか知らないです一部の人、もう本当名人でございましたけども、その大昔の歌なんですけど、ずっとフランク永井さんもこの曲がいいから、はい、ずっとリメイクして歌いたいなと思って、何回もチャレンジして、やっとヒットしてる、はい、フランク永井さんの方で有名でございますけど、そうですね、ね、それをまたこのスイートメモリーズでちょっとアレンジを変えましてお届け、もう非常に新しいテイストが入っております、はい、ゆめじ愛し君恋しの君恋しです。Thank you.